富田駅に間もなく到着。富田です。三義鉄道、三義線はお乗り換えです。三義鉄道に乗り換えです。まもなく車両基地のある御坊駅に到着。ここで降ります。市街の近鉄富田駅は西武赤電復刻カラー。そして西藤原方面を振り返るといました。数日前にやってきた JR 東海の211系。今週静岡から3両編成が5本相次いで三義線の起点の富田まで改装されてきました。そしてそのうち1編成が三義鉄道の機関車によって御坊までやってきたのです。現段階で JR 東海並びに三義鉄道からは正式な発表はないものの、この211系は譲渡されたもので間違いないでしょう。さっきまで乗ってた西藤原駅が出発するので211系との並びを見ましょう。駅の外に出ました。確かに三義鉄道の御坊駅なのに211系がいます。この後車庫の建物の中に送られて改造工事に着手するものと思われます。改造内容は帯の色の変更、ワンマン改造、方向幕の LED 化、保安設備の三義鉄道仕様への変更とかでしょうか。現在三義鉄道で使われている元西武の電車は新しい車両で製造から40年以上。古い車両だと60年経っており、いつ置き換えられてもおかしくありませんでした。三義鉄道の踏切の注意書きと静岡車両区所属の表記。オレンジの帯は色あせたというよりも意図的に削ったっぽいような。正面の方向幕の中身は撤去されています。
まもなく近鉄富田駅が到着するので並びを見ましょう。この編成は三義鉄道で一番新しいこともあって残るのではとの意見もありますが、すでに製造から40年超えてますからね。せっかく保母に来たのでその他の車両も見に行きましょう。車庫の中にいる電車がすべて元西武のもの。もう間もなく見納めになります。昔の三義鉄道から復刻塗装。こちらは西武の記念復刻塗装。奥の編成は三義鉄道標準色。211系にもこのカラーがまとわれるのでしょうか。この編成は唯一旧型の前面に LED 方向幕。この編成は奥の1両が事故で廃車になって鉄形式の部品取り車両をつないでます。それでは駅に戻ります。再び西藤原駅が来るので並びを撮影。元西武の2両編成は211系の2両編成に置き換えなのか、それとも211系の3両編成に統一されるのか。再び駅に入ってホームから撮影。赤電復刻塗装の編成に乗って近鉄富田に戻ります。
近鉄富田駅出発、元西武の電車で埋め尽くされた車庫の姿ももうすぐ見納め。到着。今度は関西線の富田駅に移動してきました。改札の向こうには211系の姿。五線橋から撮影。反対側に来ました。やはり方向幕の中身が抜かれているようです。機関車入れ替え中。富田駅には211系4編成が置かれています。ほぼに送られた1編成の改造が終わると、1編成ずつ順次改造のためほぼに送られるものと思われます。今回は5編成ですが、三義線には元西武の電車が合計8編成いますので、残りは3編成。
初に静岡地区で315系がデビューしたら、また追加でここに来るのでしょうか。今後何か動きがあったら、当チャンネルで報告する予定です。おしまい。